はい、こんにちは。こんにちは。はい、今日のお客様です。お名前お願いします。はい、クローバーハートの江口つぐみです。はい、何をやってる人ですか？はい、今自宅サロンでパーソナルカラーとスーヒー&カラーのセッションを行っています。はい、パーソナルカラー、はい、私は知ってるけど簡単に説明してください。本当に簡単に言うと本当に似合う色なんですよね。その人が素敵に見える色、こういうのね、こういったね、布を当てて、こうやってね、そうなんです。色を当てた時に、うん、この色が目立つんじゃなくて、うん、お顔が主役になってより素敵に見えるのがお似合いになる色なんですね。そういう感じでその人その人に合った色をそうですね、色の種類グループとかっていう感じでね、定義するんですけど、そうそうそう、スプリング、オータム、サマー、ウィンターって言ってね、分かれてるから、その中でその人に合ったのをね、教えてくれるっていうやつですよね。はい。でスーヒー&カラーは？スーヒー&カラーは、生年月日と、あと氏名から求めるものになるんですけど、名前ね。そうなんです。生まれ持ったその人の才能ですとか、資質、どういう人生を送るとこの人は幸せに生きれますよっていうのが出てくるものになるんですね。あとまた結構いろいろ掘り下げていくといろんなことがわかるんですけど、とにかくこう自分を知るためのツールなんですけど、それでこう幸せになってもらえるアイテムなんですよね。あっち見てしゃべってね。あ、ごめんなさい。緊張してるからね。ついに。そういうね、まあ自分を知って自分の、自分を知るツールの一つ。そうですね。なんか数比は分かるんだけど、そこにどうしてカラーがくっついたの？カラーが加わることで、カラーセラピー要素っていうのが加わって、カラーセラピーっていうのが癒す力があるものなので、数比だけだと占い的な、ね、要素のものなんですけど、カラーセラピーが合体することで数比&カラーとなって、占い要素がなくなって、占いってポジティブな意味も含んだりするんですけど、そういうのがなくなって、間違えちゃった、ネガティブなことを含むのが、なくなってポジティブな部分だけが残るんですね。で、それで聞いた人がポジティブな気持ちになってもらえるものなんですね。その数比と色を合わせることで、さらなる効果があるってことね。そうなんです。簡単にまとめちゃったけどね。はい、ではどうしてそれを始めたのはどっちが先？始めたのはスーヒー&カラーの方が先になるんですね。スーヒー&カラーもそうだし、パーソナルカラーもそうだけど、どうしてそれを始めようと思ったんですか？もともと私看護師をしていて、で辞めて専業主婦になってすぐ子供ができたんですけど、子供を産んで1対1で子供と関わる中で、本当育児ノイローゼになりそうになって、わかるよ、これじゃダメだって思って外に出ようって思って、外に出たら、なんか私は結構本当にギリギリな状態でもうくたびれた感じのママだったのに、外にいたママはキラキラして見えたんですよね。で、なんかみんな結構起業している方とかも多かったりして、三女子って多いんですよね。で、そういうキラキラしたママたちが自分の仕事を楽しそうに幸せそうにやっていて、私もああなりたいなって思って働きたくなったんですよね。で、いざ働こうって思った時に、ただのパートとかじゃなくって、私も誰かを幸せにしたいなとか、そういうお仕事をしたいって思ったんですね。その時に出会ったのがスーヒー&カラーとパーソナルカラーで、それでそれをお仕事にしたいって思ったんだけど、どこかのサロンっていうのがちょっと周りでなかったので、じゃあもう自宅でやろうって思って、自宅でやることにしたんです。すごい。あれなんだよね、パーソナルカラーの資格を取ったのが、9月の末、そうですね、今年の9月今年で活動してらっしゃる。スーヒー&カラーも？スーヒー&カラーの方は、8月ですね。1ヶ月すごいね。すごいね。それでだってもう、3
3ヶ月ぐらいでしょ、ね、まだ。なのにもうこうやって自宅でサロンオープンしてやってるってことですよね。はい、はい、子供もね小さいのいくつだったっけ今1歳と5ヶ月なんです。1歳5ヶ月のまま見えないよね。私も最初いない独身だと思ってたのに繋がったらママ子供がいると思ってちょっとびっくりしちゃった。なるほど。ではそのスーヒアンドカラーとパーソナルカラーをどんな人に伝えていきたいですか？はい、今の自分にモヤモヤしてる人とか、うん、自信が持てないなっていう人とか、うん、あとはもっと人生を楽しく生きたいなっていう方に来てほしいなって伝えたいなって思うんですよね、うん、なんかその伝えたい人、今聞いて伝えたい人、その人たちに伝えたいのは分かったんだけど、なんかスーヒアンドカラーはそれになんかなんていうの、スーヒアンドカラーだったらその伝えたい人の枠にはまると思うんだけど、うんうん、なんかパーソナルカラーってなんか違うんじゃねえかなって思うけどやっぱりこう自分の似合う色を知ることでやっぱ内面にも影響があるっていうこと、うん、そうですね、似合うか似合わないかわからないけど年代に合わせてちょっと落ち着いた服着ようとか、うん、ちょっと今流行ってるし、うん、こういう感じにしようみたいな感じで、わからないけど着てる人とかいると思うんですけど、うん、買った後にやっぱり後悔して結局着ないなってありますよね、うんうんうん、で自分で似合うものが分かるとやっぱり周りから褒められるんですよね、うんうんうん、で自分もその着ている自分に対してだんだん自信が出てくると、うん、内面もやっぱり自信が湧いてくるから内側からもより輝くで外側ももちろん輝く、うんうん、で両方素敵にキラキラってなれるんですよね。そうだね、そう言われてみたらそうだわ、うん、私もパーソナルカラー受けて赤とかこんなん着てなかったのに、うん、そうなんですね、そう着始めたらいや素敵って言われて、そうみたいな、そうなんですよ。せっかく持っている自分の良さっていうのがパーソナルカラーでまたね、うん、生かされるので、もともとの自分が素敵になるんですよ、うん、別の人になるんじゃないから、うん、自分にだから自信が持てるんですよね。わかるわ、なるほど。じゃあね、伝えたい人もそうね、そのちゃんと含まれてるわなるほど。ではじゃあそうやって伝えた人が、はい、どう受け取ってくれたら嬉しいですか？そうですね、自分の人生をそれを使ってより幸せに楽しく生きられたらいいなって、うん、すごくポジティブに捉えてもらえたらなって思います。うんうんうん、そうだよね、楽しく生きてほしいもんね、うん、そのための、まあ、本当にねいろんなツールがあるから、どうなんて私は不幸なんだろうって生きていくよりは幸せになるために自分でこういうねパーソナルカラーにせよスーヒアンドカラーにせよ、こうそのためのなんかツールをねこう自分で掴みに行くためにいろんな人がいるから、そうですね、ね、まあそのツールの一つとしてぜひね、私も本当にパーソナルカラーで多分さらに目立つのがさらに目立つようになったと思うんだ。うん、なんかそれまでは普通にグレーとか黒とか茶色は着なかったけど、迷彩とか似合わないのに迷彩とか着てて、しょぼかったっていうか分からなかったから好きなものを着てたけど、やっぱパーソナルカラーを知って、私は原色だから、だから本当こういう赤とか青、緑とか白とか着るようになったらさらに目立ったからやっぱり自分のね似合う色を知るっていうのは大事だし、ね、人からも褒められて自分も私いけるかもっていう自信がね内側から湧いてくるいいものだと。あ、音取れた、気にせず、ピアスがね100均だから取れるんです、すいません。では最後だよ、ほらもう早いね、あっという間ですが、はい、では最後にこの動画を見てくれている人に一言お願いします。
今からでも遅くないので自分の人生をね目いっぱい楽しみましょう一緒に。なんか怪しいなんか講座みたい、どうしよう。全然大丈夫よ、楽しんでほしいもんね。そう、あとはあとはあとはそう、なんかねこう自分のことをやっぱり知るのってすごく大切だと思うんですよね、うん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 、でなんか自分で自分のことをどんどん研究していくのって必要だと思うけど、うんうんうん、自分のことをまた外に行ってそういうツールを使ってね知るっていうのもまたいろんな刺激があってね、うんうんうん、いいと思うのでね、夢を持ってほしいです ね。そう、じゃあそのためにそのために会いに会いに来てください。ぜひねつぐみちゃんに会いに来てください。私も本当今日初めて会ったけど、初めてじゃないわ、2回目だけど、なんかねふわふわしてるでしょ、こうなんかまだ若いから僕キャピキャピ感がちょっとあるんだけど、ちゃんと話をするともうねしっかりしてるのね、ここがもうすごく自分を持っていてやることが分かってるっていうか、この見た目からは想像できないぐらいちゃんと芯のしっかりした落ち着いてる方で、まあこの動画を撮るのにね緊張してこうやってほら書いちゃって書いちゃってね、それ読んじゃったけども、でも全然ねもうこれぐらい真面目でなんていうか伝えたいことがあるのに、まあねうまく伝わるようにこうやって書いてくれたっていうね、これからでもきっと喋るのも慣れていくと思うので、またねまた動画を撮ると思いますので、その時と今とどんぐらい喋りが上達したか確認してやってください。はい、というわけで最後になりました。つぐみちゃんのサロンの情報とかは、紹介ページに載せるのでそちらをご確認ください。はい、いいですか、はい、あと大丈夫ですか。大丈夫です。はい、というわけで今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、皆さんさようなら。